なるほどな。じい様が飯の席にも顔を出したくない理由がよくわかったよ。うちの親たちにはすっかり幻滅だぜ。金だの遺産だの、よくもまああそこまで大っぴらに。俺の場合はクソ親父に幻滅しきってるからよ。これ以上評価の下がりようがないぜ。そんなの私だって同じだぜ。しかし今夜のには呆れたぜ。心底呆れたぜ。未成年の君たちはご両親に養育してもらってるからわからないだろうけど、お金を得るというのは単純な綺麗事じゃないよ。未成年である今にそれを理解しろとは言わない。でもご両親なりに何かの努力をしていることだけは認めてあげてほしいな。やれやれ、ジョージの兄貴は人間ができてるぜ。ジョージ兄さんは社会人になってバリバリ働いてるけどよ、金とか財産とかそういう話になったら、うちの親父たちみたいに強欲むき出しのハゲタカになれるってのかよ。自分だけの話だったらそんなことはしたくないよ。でも家族や社員、部下やその家族の生活を背負ったら、戦わなければならない時もあるかもしれない。私はそんな戦い嫌だぜ。じい様の遺産がどうのこうのなんて話、ヘドが出るぜ。もうこの話はやめようぜ。じい様の隠し黄金がどうのこうの、財産だ遺産だって話は親たちの問題で俺たちの問題じゃないさ。僕も同感だよ。せめて気を利かせて親たちの話し合いを邪魔しないのが子供の務めだと思うね。ちっ、なんだか面白くねえぜ。ジェシカちゃん、どうかお父さんとお母さんのことを嫌いにならないで。理解しろとまでは言わないから、せめてどうか嫌いにならないであげて。分かってるよ。少し放っておいてくれよ。そういえばマリアちゃんはどこに行ったんだろう。多分まだ肖像画の前でいじけてるんだろうぜ。台風はどんな感じなんだろうね。ニュースをやってないかな。そんなに風は出てなさそうだけど、海の上はひどいのかしらね。天気予報では暴風警報も聞いてたんだけど。キリエさんか。大人たちの積もる話はどんな感じなんすか？
この胃の痛くなる話は徹夜で続くのかしら。嫌になるわ。まあせいぜいよろしく。じい様の財産分配についてハゲタカごっこをお楽しみくださいってんだ。最低の気分だぜ。それに関しては同感よ。バトラ君みたいに席が外せるなら私もそうしたいわ。でもそうもいかない。たとえ発言権がなくてもね。パートナーも大変よ。どんな感じなんすか。相変わらず謎の魔女ベアトリーチェの話題で持ちきりですか。まあね。あの人たちはおじいさまが亡くなった時の遺産分配について兄弟4人で話をまとめようとずっと密約を重ねてきた。そこへ未知の5人目が現れて話をややこしくしようっていうんだから穏便な話のわけもないわ。互いを罵り合ったりかと思えば共闘しようってことになったり、夏日姉さんでなくても頭痛がしてくるところよ。ってことは、さしずめ、ベアトリーチはじいさまからの資格ってとこですかね。自分抜きで遺産の分配なんて話を勝手に進めてた息子たちに一泡吹かせたかったんだろうぜ。何者かしらね、ベアトリーチって。自称してることが全て本当なら今日まで誰にも知られずにいた謎の人物で、しかもおじいさまの隠し黄金の存在を知っていて、その上当主の指輪まで委ねられている。相当に信頼された人物ね。さすがに宝器にまたがった魔女だとは思わないっすけど、でも魔女と呼ぶに値する怪人物であることは間違いないっすね。マリアちゃんがそのあたりのことを詳しく話してくれればいいのだけど、みんな小さい子にがっつきすぎだわ。しっかり怯えてしまって聞けるものも聞けなくなってしまった。あの人たち北風と太陽とか読んだことないのかしら。確かなのはマリアがベアトリーチェと名乗る人物から手紙を受け取ったこと。自分で現れて直接話せばいいものも、手紙を託して今もどこかに身を潜めているっていうシャイな怪人物ですけどね。ねえバトラ君、ベアトリーチェなんて人物が本当にいると思う？さあ、あくまでも偽名じゃないっすかね。じいさまの代理人としてその妄想の中の魔女の名を名乗ることを許されたとか。ううん、そうじゃなくて、今この六軒島には全部で18人いるの。19人目が存在すると思う？19人目が存在すると思うってどういう意味ですか。言葉通りの意味よ。マリアちゃんに傘を貸した人物は私たち18人の中にはいないらしい。なら19人目がいて、その人物がマリアちゃんに傘を貸したと思うのが妥当じゃない？ま、そうなりますね。ならその人物は今どこにいるの？少なくとも雨が降り出した瞬間には島にいた。そしてその後はどんどん天気は悪化して、とても船なんか出せない状態。となればその人物はまだ島の中にいて、どこかで雨宿りをしていなくてはならない。私たち誰の目にも触れずね。確かに俺たちは屋敷やゲストハウスの中を勝手にうろつき回ってましたが、誰も19人目なんかには会ってないわけですよね。
でもまあ、これだけの広さのある島ですし、屋敷やゲストハウス以外に雨宿りできるところだってあるのかも。ベアトリーチェが自称する通りなら、その人物は間違いなく最高の賓客よ。おじいさまが信頼する最高の腹心。そんな人物をおじいさまが歓待しないわけがない。お屋敷に迎え入れないわけはないのよ。でも私たちは誰も見ていない。待ってくださいよ、それはちょいと性急な推理じゃないですか。確かに誰の目にも触れてはいないけれど、だからって19人目を否定することにはならないんじゃないですか。何かの理由があってこっそり上陸してずっと隠れているのかも。悪魔の証明ってやつっすよ。いることを証明するのはたやすい。ベアトリーチェってやつが俺たちの前に現れて挨拶すりゃ解決する。でも19人目がいないことを証明するのは不可能っすよ。バトラ君の推理の仕方は悪くないわ。現在の状況では19人目の存在を認めるにも否定するにも情報が足りない。でもね、チェス盤をひっくり返して考えるとほぼ19人目はありえないって断言できちゃうのよ。19人目の人物としてベアトリーチェが実在したとして、その人物は誰にも知られることなくこっそりとこの島に上陸しずっと隠れていた。何かの理由があってね。ならどうしてわざわざ姿を現してマリアちゃんに手紙を渡したの？それはほら、マリアも言ってた。メッセンジャーにされたって言ってたじゃないですか。マリアが一番年下で素直そうだったからじゃ。メッセンジャーなんて必要なの？手紙を親族会議の席上に送りたかったら郵送すればいいだけの話よ。4人の兄弟全員に郵送すれば黙殺することもできない。手紙を持参してこっそり手渡す理由がないのよ。確かに、なんだかおかしな話っすね。そもそもベアトリーチェが存在していて、その存在をアピールしたいならみんなの前に堂々と姿を現せばいいだけの話なのに、現れずマリアちゃんという小さな子を通しておぼろげな輪郭だけでその存在を主張しようとする曖昧さ、矛盾。もっと考えて。マリアちゃんの前に姿を現し19人目の存在を印象付けるという点と、にもかかわらず今この瞬間も私たちの前に姿を現さず隠れ続けている点、これらの矛盾、これを念頭に置いた上でチェス盤をひっくり返すの。つまり19人目の人物としてベアトリーチェがいると印象付けたい人物の目論見は何かよ。姿を隠したい人物ならその存在をアピールするわけがない。そして姿を現したい人物なら手紙を託すなんて遠回しをするわけがない。ってことは簡単よ。ベアトリーチェは18人の中にいるのよ。だからこそ18人以外の人物が存在するような幻想を作り出しているのよ。これ見よがしな19人目のアピール。それで得をするのは姿を潜めた19人目じゃない、すでにいる18人の方なのよ。もちろんこの推理は穴だらけ。いくつかの前提がひっくり返るだけですぐに崩れる脆いものだけど、私はほぼ間違いないと見てるわ。
リアちゃんの自作自演も疑ったんだけど、文章の内容が非常に手が込んでて、マリアちゃんが自前で用意したとは考えがたい。でもマリアちゃんが何者かと共謀している可能性も否定できないわ。おいおい、マリアは9歳のお子様だぜ。誰と何を共謀するってんだよ。しかも愚直で真面目で素直なあの性分だぜ。ええ、私もマリアちゃんの性分はよく理解しているわ。でもだからこそありえると思うの。魔女に憧れ、その存在を盲信している夢見がちな少女、そこにベアトリーチェと名乗る人物が現れて魔女だと名乗ったら、彼女はそれを大喜びで鵜呑みにして信じるんじゃないかしら。つまりあの肖像画のごついドレスを着て変装すればマリアを騙すことは難しくないと。その論法になっちゃうと私たち女性陣はみんな疑われちゃうことになるんだけどね。とにかくマリアちゃんが何者に出会ったのか、それの詳細を聞くことがこの謎を解く一番にして最も身近な鍵なのよ。しかしその鍵は少女の心の奥に堅くなに閉ざされてしまったわ。みんなが頭ごなしに魔女の存在を否定し、一体その人物は誰なのかと問い詰めすぎた。マリアちゃんは当分大人には心を開かないでしょうね。とにかく鍵はマリアちゃんが握ってるわ。ベアトリーチェが18人の中にいるのか19人目なのか、それを知る鍵をね。マリアは頑固だぜ。あいつへそを曲げるとなかなか機嫌を直さないからな。大人の私より子供のバトラ君の方が機嫌を直せる確率は高そうよ。彼女の機嫌が直ったら聞いてみて。遺産分配がどうのこうのって話には関心ないけど、こんな王道洋館ミステリーみたいなシチュエーションにはワクワクしちゃわない？マリアちゃんに手紙を渡した人物は一体誰なのか知的好奇心がうずくわ。うんざりするような金の話に付き合わされてもワクワクとは実にタフなことだぜ。大人はすげえや。おう、ガキども、ここにいたのか。キリエも長え化粧直しじゃねえか。俺も次からは化粧をしてくることにするぜ。ごめんなさい、女の化粧は長いのよ。どう？兄弟水入らずの話し合いはさぞや和気あいあいとしてるだろうよ。一度頭を冷やそうってことで小休止さ。こりゃ夜通しになりそうだぜ。泣けてくれ。しかしひでえ雨だな。ゲストハウスに戻るのも嫌になるぜ。夏日姉さんが屋敷で泊まれるよう準備してくれたらしい。どうする？3階になった時に考えてもいいんじゃない？部屋に戻る体力もなくなってたらその時はお世話になりましょうよ。そうだな、その時に考えりゃいいか。バトラーはどうする？俺がいちゃお邪魔だろうからよ。気使って向こうに戻るぜ。そうか、すぐ戻るのか。さあな。
一人で戻ったって寂しいしよ。子供全員で揃って帰ることにするぜ。そうだな、そうするといい。それでバトラー、お前今夜はそうは簡単には寝ないだろう。多分いとこたちとおしゃべりしてるだろうからな。夜更かししそうな気配はあるぜ。それがどうかしたのかよ。そうか、もし大人たちの会議が終わってお前がまだ起きてたら、ちょいと家族でしたい話があるんだ。なんだよ、柄にもねえな。キリエにも聞いてもらいたい話だ。後で話すから今は聞くな、頼む。ビビった顔すんなよ。ビビりてえのは俺の方なんだ。何しろ気持ち悪いぜ親父。今家族は全員揃ってるじゃねえかよ。もたえぶらずに言えよ。俺は多分今夜殺されるだろうな。は？何言ってんだよ、ガルでもね。同感よ。どうしたの？急に弱気ね。あなたらしくもない。俺も化粧直しに行ってくる。ついてくんなよ。なんだってんだ？今夜殺される？まさか、あの妙な手紙のせいで親父ビビっちまったのか？連続殺人者の映画の見過ぎだぜ。バトラ君はルドルフさんに今話せと言ったら話さず立ち去った。みんなに話すことがあると言い出しながら答えなかった。どうして？チェス盤をひっくり返す。すると話すと言っておきながら話せない矛盾なんすかね。親父側から見ると何か見えてきますか？ええ、見えるわよ。話したいことがある。でも自分から言い出す勇気がない。だから追ってきて俺に話しかけて聞き出してくれが正解ね。ついてくるなも逆の意味よ。ついてきて俺を問い詰めてくれが正解。まったく甘えん坊さんなんだから。いや、そういう推理でいいんすか？そんなめちゃくちゃな。名探偵や名刑事が男女の気持ちや心を推理できる？できないでしょ。異性の気持ちを探るのは何次元のトリックを暴くよりはるかに高度な技術なのよ。私に言わせれば、名作推理小説より恋愛小説の方がよっぽど難解なミステリーなんだから。はあ、そういうもんすかね。私はあの甘えん坊さんと一緒にいるわ。普段は虚勢を張ってるけど、今夜はかなりの激論で疲れ切ってる。誰かに寄りかかりたい気持ちなんでしょうね。それに応えるのがパートナーの役目よ。はあ、そりゃお熱いことで。じゃあ、うちのクソ親父の世話をよろしく頼みますよ。ええ、任せておいて。え、何？いや、ありがとよって。おかげで陰鬱な気分がだいぶ晴れたぜ。ならよかった。コミュニケーションは大事ね。
他の3人の言うこともベアトリーチェを名乗る不審人物の言うことも何も気にかけることはありません。黄金など所詮はお父様が生み出したまやかし、それを見つけられることなどあるわけがない。あなたが後継ぎであることは盤石です。何を恐れることがあるのです。入りたまえ。何ですか。見せたいものがある。君に初めて見せるものだ。これは何事ですか。明かりは。今つける。待ちたまえ。それは凄まじい純度を持つ黄金のインゴットだよ。こいつがなければ誰も黄金伝説を信じはしなかった。こいつはまともなインゴットじゃない。このインゴットを鋳造したのが国内なのか国外なのか、それすらも私にはわからない。ここを見たまえ。怯えることはない。こいつはただの金塊だ。そこだ。そうだ。これこそが親父がベアトリーチェに与えられたといい、保証人のマルソーの会長に任意で一つを抜き取らせて持ち帰らせ、財界のフィクサーたちを信用させたという伝説のインゴットなのだよ。方々に手を尽くして私が見つけた。他の兄弟たちより早くね。そんな、じゃあお父様の黄金伝説は実在する。後宮金蔵が授けられたベアトリーチェの黄金は実在するのだよ。そんな、本当にあるなんて。ここまでに私はあなたの信頼に足りないというのですか。そういうつもりはない。話す必要がなかっただけだ。あなたにとっては妻はその程度のものなのですか。落ち着きたまえ。劇場にすぐ駆られるのは君の悪い癖だ。あなたがそうさせてるんじゃないですか。私は後宮家に嫁ぎ、今日まであなたの妻として仕えてきました。あなたのために生まれた家を捨て、身も心も捧げてお仕えしてきました。
報いがこれなんですか。力になれそうもありません。うん、それで兄弟のトラブルを私が自分の力で解決、君の力を借りる。違います。これは後宮家のトラブルです。確かに私にはこの身に家紋を刻むことが許されていません。でもあなたの妻です。なのに私には力添えする資格もないのですか。あなた、君を思えばこそあえて関わらせなかったのだ。これ以上は頭痛に触るだろう。君は今夜はこれで休みたまえ。兄弟の話は兄弟でつける。君は関係ない。それだけだ。何を考えて生きていけばいいのかわからない。母さんか。なんだよこんなところに。幽霊かと思ったぜ。ジェシカごめんね。母さんは頭痛がひどいの。そっとしといてくれる？そう。
ずいぶん立て込んだ話をしてるようじゃん。お前には関係あります。よそへ行っていなさ。頭痛ひどい？あ、私薬もらってこようか？構わないで結構です。お願いだから一人きりにして。じゃあ私行くよ。大人の邪魔にならないようにいとこたちと一緒にいるから。じゃあ。お待ちなさい。何？気遣いをありがとう。お前を残して寝込むわけにはいきません。よせよ、縁起でもないぜ。心配をかけました。もう大丈夫です。私は引きます。私さ、今日お守りもらったんだよ。なんだっけな、魔除けだったっけ。確かそのドアノブにぶら下げてるといいんだっけ。忘れちまったぜ。私が持ってても仕方ないし、母さんにあげるよ。何かの景品？まあその私も多分そうだろうと思ってるけどよ。こんなおもちゃみたいなお守りじゃご利益は期待できねえよな。ありがとう。大切にします。ジェシカには今度私が子供の頃大切にしていたお守りを代わりにあげましょう。別にそんなつもりで渡すんじゃないぜ。でもまあどうしてもって言うなら。では私はもう休みます。頭痛がひどいので。ジェシカもあまり夜更かしをしすぎないように。やっぱり明日も丸一日こんな天気みたいだね。やれやれ、今日の日中が嘘のようだぜ。マリアはまだ肖像画前？いや、さっき戻ってきて今はそっちのソファーで寝てるぜ。マリアにはもう遅い時間だもんな。一応うちのお袋が屋敷にも部屋を用意してくれたんだけどよ。どうする？僕はゲストハウスに戻りたいかな。親たちの様子を見る限り僕たちはお屋敷にいない方がいいと思う。俺も同感だぜ。子供は邪魔せず引っ込んでろって感じみてえだからな。おとなしくそうするさ。
うぞおばさん。マリアならそこのソファーっすよ。ありがとう。すっかり眠っちゃってるわね。ベッドに移さないと。よかったら僕がベッドまで背負っていきましょうか。ありがとう、助かるわ。ジョージ君たちはゲストハウスに戻るの？それとも夏日姉さんが用意してくれた部屋に泊まるのかしら？今話し合ってました。ゲストハウスへ戻ろうかって話になったところです。そう、ならマリアも一緒にしてあげてもいいかしら？いとこのみんなと一緒の方がきっと安心できると思うしね。任してくださいよおばさん。何しろこっちにゃマリアをあやすことに関してはエキスパートがいるっすからね。それは僕のことかい？僕だけじゃ無理だよ。みんなでだよ。そうだぜ。バトラだってあんなにもマリアと意気投合してふざけ合ってたじゃねえかよ。みんなありがとう。私たちの話し合いはだいぶ遅くまでかかりそう。だから申し訳ないけどマリアをみんなにお願いするわ。おいマリア、熟睡か？ゲストハウスに戻るぞ。すっかり寝込んじゃったようだぜ。起こすのは悪いな。うん、僕が背負うよ。お戻りですか？だいぶ暗くなっておりますので私がご案内させていただきます。ちょうどよかったわ、シャノちゃん。ジョージ君がマリアをおぶっていてくれるの。傘をさしてあげてくれないかしら？はい、かしこまりました。兄貴、重くねえか？俺が背負うぜ。大丈夫だよ、マリアちゃんくらい背負えるよ。本当にありがとうね。マリアをよろしくお願い。うん、わかりました。じゃあおやすみなさい、おばさん。それではお送りしてまいります。ええ、よろしく。マリア、いつもごめんね。俺がマリアを背負って立候補すりゃよかったぜ。そうすりゃ傘をさしてくれるシャノンちゃんのでっけえお胸を二の腕でたっぷり堪能できたってのによ。そんなつもりじゃないよ、誤解だよ。そうしないとジョージ様が濡れてしまうと思いまして。ほーら、バカなこと言ってないで入るぜ。お召し物を濡らしてしまった方はいらっしゃいませんか？タオルを用意いたしますが。そこまで気を使わなくていいぜ。ありがとうよ、シャノンちゃん。そうだ、
僕たちはこれからトランプでもして少し遊ばないかって話なんだけど、よかったら少し一緒しないかい？あれ？今日のシフト、深夜勤は誰になってんだ？親族会議中は特別シフトになってたと思いました。少し変更も出てるみたいなので、ちょっと確認してきます。ああ、わざわざ屋敷に戻らないとわからないんなら無理に。あ、大丈夫です。ゲストハウスの使用人室でわかりますので、ちょっと失礼しますね。シフトはどうなっているのでしょうか？クラウス様の命令があってね、シフトの大掛かりな変更があったんだよ。うん、ゴーダがお屋敷の深夜勤に変更になった。シャノンとカノンはゲストハウスの深夜勤、私とクマサワはゲストハウスに泊まるようにとのご命令だ。お前も今夜はこのままこちらにとどまるよう。たった今電話があった。ずいぶん大掛かりな変更ですね。お屋敷とゲストハウスの当番がまるっきり逆になってるじゃないですか。ベアトリーチェ様の手紙のせいだろうね。多分ってどうして？あんな怪しげな手紙が現れたら、クラウス様が僕たちを疑うのは当然だからね。親方様直属の僕たちを極力親族会議の席から遠ざけたかったんだろうよ。ではすまんが、私は向こうでくつろがせてもらう。もし何かあったらすぐに呼ぶように。今夜のお客様は特別だ。はい、かしこまりました。源氏様。今お戻りになられたのはお子様方？親族の方々はお屋敷で会議を。だいぶ長引きそうな雰囲気だったかな。なら気楽だね。これ以上の深夜になって、しかもこの天気。多分親族の皆さんはお屋敷の方のお部屋にお泊まりさ。多分ね。源氏様がいないから言うけど、ゲストハウス行きになってちょっと嬉しかったかな。ふん。どうしてだい？意地悪な奥様やエヴァ様から離れられたから？それとも別の理由があるのかい？別の理由なんかありません。そっか、なら二人で深夜勤を頑張ろう。
よろしく、姉さん。私、ついさっきお子様方にお部屋で遊ばないかとお呼ばれしてて。ダメだよ、深夜勤仰せつかってる。それに僕たち家具には遊びのお誘いは必要ない。わかるね？そんなこと分かってます。なら、お子様方お待たせしてしまってるね。深夜勤に当たってしまったからご一緒できないと謝ってこなきゃ。行ってきなよ。私、謝ってくるね。カノ、私がここにいるからお前も行くといい。源氏様、誘われたのはシャノンだけです。僕は別に誘われては。その場にいなかったからお声をかけられなかっただけだ。言えばお前も誘われている。たまには子供らしく遊んでくるといい。いえ、僕には必要ない行為です。人の子には遊びも必要でしょうが、僕らは家具ですから。そうか。姉さんだって家具です。人のふりをしたって後で苦しむだけなのに。僕はそれが分かっているから人に近づきたくないだけなんです。そりゃ本当かよ。そりゃ知らなかったぜ。バカ、声が大きいぜ。マリアが起きちゃうだろ。あ、いや、しかし言われてみれば確かにそれっぽい雰囲気はあったんだよな。なるほどな、ジョージの兄貴がな。いや、昔からそれっぽい気配はあったんだぜ。好きなものを聞いてきたり、趣味を聞いてきたりさ。単に関心を持つだけにしてはどうも、なんて思ってたらよ。そういや、昔っから上司の兄貴はシャノンちゃんにやたらと優しかった気がするぜ。なるほどな。天気予報によると今夜が一番ひどいみたい。明日いっぱいも止まないらしいけど、もう少しマシになるそうだよ。そうですか。では明後日までは船は来られないかもしれませんね。ジョージ様の月曜日のお勤めに差し支えが出ないか心配です。台風が来ていることは知っていたからね。万一に備えて月曜日には予定を入れなかったから大丈夫さ。こう見えてもスケジュールは先読みできるタイプなんだ。さすが、
やがては会社を起こされる方はしっかりしていますね。やっぱり会社を起こすというのは大変だね。お金とかそういうのだけじゃないものがとても大事だって、父さんのところで勉強していてわかるよ。会社を起こすということは城を持ち部下を率いるということ。うちの父さんは秀吉って名前だけあって、戦国武将のエピソードがとても好きでね、会社経営の哲学をよくそこから語るんだ。知ってるかい？戦国最強の騎馬軍団と恐れられた武田信玄も、最初は部下たちの結束がバラバラで統率力をまるで発揮できなかったんだそうだよ。そうなんですか？なんだか意外ですね。信玄は部下たちを結束させるため数々のリーダーシップを発揮してるんだよ。例えば戦場で武功を立てた部下に対し、すぐその場で褒章を与えたり、普通こういうのは戦が終わってからまとめてやるものだからね。それを戦場の本陣の中にいながらまめにやり続け、部下の武功を素早く評価しやる気につなげたというのは非常に大きいことだよ。それから部下が病気で伏せった時には誰よりも早く駆けつけお見舞いをしたとかね。武田信玄は戦国最強の騎馬軍団を率いただけじゃない、戦国一の部下思いの人だったんだよ。そんな方だから部下の皆さんもついてきてくれたんですね。確かに資本主義の世界ではお金は力で石垣の高さでもある。でもね、戦も城も自分一人じゃ成り立たない。大勢の部下に支えられ、その力を借りて初めて成立するものなんだよ。それを理解してから父さんの背中を見ると、自分がいかに未熟で、父さんがどれほどの切磋琢磨をして今日を築き上げてきたかがよくわかるんだ。ジョージ様はお父様のことをとても尊敬されているんですね。羨ましいです。ごめん、別にそういう意味で言ったんじゃないんだよ。すみません、私も別にそういう意味で言ったつもりは。
その、もう勤めて10年近くになるんだっけ。だいぶお金も貯まったんじゃないかい。どうでしょう、別に私買いたいものも特にありませんし、ほんの何百万かあったってそれで残りの人生を過ごせるわけもありませんし。目標の額があってお勤めを続けてるわけじゃないのかい。そうですね、私はこのお屋敷以外に行くあてもありませんし、お嬢様とも他の使用人の子たちとも仲良くやれてますし、奥様には時折お叱りを受けますけど、バラの世話やお屋敷のお掃除も楽しいですし。でもそれはシャノンちゃんの、サヨちゃんの人生じゃない。僕は成人し社会人になってからも勉強して分かったことがある。子供の頃、僕らが思っていたほど人生は単調で短くないんだ。君の人生はまだシャノンという殻の中でしかないんだ。君は自分の人生がこの生活のままずっと続いていくと勘違いしてるんじゃないかな。それは、庄司様、私はこのままでいてはいけないのでしょうか。いけないよ。あ、それから今ルール違反が一つあったね。僕たちしかいないときは様はなしの約束だよ。約束では聞けません。ですが、ご命令でしたら聞かないわけにはいきません。私はカムですから。じゃあ命令だよ。はい、かしこまりました、ジョージさん。それでいいよ、さよちゃん。そうだ、君に見せたいものがあって。なんでしょうか。
これを君に受け取ってほしいんだ。このような高価なものはそのお受け取りできません。受け取れない？いえそのこんなもの私には過ぎていて。さよ、これはお願いじゃない、命令だよ。この指輪を受け取ってね。命令では従わなくてはなりません。うん、そうだね、いい子だよ。だからここからはもう命令じゃない。さよ、明日までに言葉でない形で返事がもらいたい。わかるね？どうすればもうこれ以上は命令じゃないから、僕は君に命令はしない。でも指輪は指にするものだからね。気に入ってくれたなら好きな指につけてくれればいい。もうこんな時間だね。今夜はこれくらいにしよう。君に左手につけてほしいと命令することもできるかもしれない。君も命令されればそれに従えるという臆病な甘えがあるかもしれない。でも最後のここだけは君のさよの意思でしてもらいたいんだ。わかるね？はい。だからそれが命令。今夜よく考えて、明日その返事を見せてほしい。そろそろゲストハウスに戻ろうか。これ以上遅いとみんなを心配させちゃうよ。すみません。私そのお屋敷に用を思い出しまして、そのお屋敷へ行かねばなりません。こんな時間に？本当かな？